カザフの偉大な詩人で知識人のアバイ・クナンバエウル生誕175周年を記念して、詩のバトンを我が友フタルクル・ムハメド氏から受け取り、アバイの言葉カラソズの第38番の一部を読みたいと思います。繁栄の道において、まずはじめに人間が望み求めなくてはならないことは友を増やすことである。友を増やせば、あなたは他人への持てる限りの友情を得られるだろう。あなたが誰かに友情を持てば、その友情がまた別の友情を呼ぶ。最終的には誰も敵視することなくなり、自分の方が優れていると偽りの言葉や行動で自分自身を大きく見せようとすることもなくなるだろう。私はアバイの詩のバトンをイエルラン・バウダルベック・コジャタエフ在日カザフスタン共和国大使にお送りいたします。